Welcome back! お帰りなさい。マレーシア在住歩くパワースポット代表ライトワーカー頭です。今日は私今エアポートにおります。今からバンコクに行ってまいります。タイのバンコクに行ってまいります。っていうのもありがたいことにですね、今日お仕事の依頼を受けましてですね、タイのバンコクにある金星レストランさん、日本食レストランなんですけれども、撮影の依頼がありましたので、そちらを撮影とパワースポットを訪れに行こうと思います。今はマレーシアの空港におりますそう、ちょっとねスーツなんですよ今日。っていうのも今日は朝のシフトが終わってそのままタイに行きます。そう、これがねできるのがさめっちゃ嬉しいんですよ。そうなので今ただいまですね5時半ぐらいです。夕方の5時半ぐらいです。私のフライトは20時なんで、ちょっとまあなんかお茶みたいなちょっと軽く食べてタイに向かいたいと思います。レッツゴー。時間があるのでお茶します。めっちゃ美味しそう。これとかめっちゃ美味しそうじゃない。ちょっと時間があるので、でもあんまりお腹空いてないので、私はこのお茶とこのね体に良さそうなお茶とエッグタルト、タルトの期間限定を頼みました。来ました。ではこのエッグタルトとなんか健康に良さそうなお茶を頼みました。飲みます。わー、めっちゃいい香り。ちょっと甘い。この先にこれを食べます。すごいサクサク。なんか紫、めっちゃ甘い。ではいただきます。なんか紫芋みたい。なんか期間限定らしいです。いただきます。うん、おいしい。紫芋となんかカスタードプリンみたいなのがいい感じ。このお茶も飲んでみます。めっちゃいい香り。ミスった。どうやってこれ飲む。体に良さそう。では食べるのに集中します。今日は身軽にバックパックもうチェックインが終わってるので行きます。そのまま。2時間ぐらい遅れました。サワディカー着きました。タイラン、ちょっと今ただいまですね、ちょっと変えてないんですけど夜中の12時でございます。え、12時？そう、12時5分前です。なんか KL からの出発が2時間ぐらい遅れて到着しました。でもね、こういう時はねなんか
調整されてるなって思うので、まあ気長に待ちました。でもとにかく無事に着いてよかったです。ちょっと明日レストランでの撮影があるので今日はちょっと寝ます。はい。でもね、そう、もう1日めっちゃ長かった。今日も地球長く楽しんだのは、私朝5時に起きたので、そう、もう結構ねいい感じに眠いです。なのでちょっとこれからシャワーを浴びて明日の撮影に備えたいと思います。ではおやすみなさい。朝食を食べます。でこの後撮影があるので、レストランの撮影があるのであんまり食べないので、お腹空いたのでサラダを中心に頼みました。ということで早速いただきます。いただきます。しかもなんかヌードル美味しそうだったから、ということでタイ2日目です。まあ、昨日はちょっと移動だけだったんですけど、今日そう、これからちょっとレストランの方の撮影に行きたいと思います。はい。まだ実はね、電話とかだけだったので、全然会ってから打ち合わせしてそのまま撮影みたいになるので、どんな感じになるかちょっと私も分かんないですけど、でもすごく楽しみです。そう、さっきまでねめちゃくちゃ晴れてたんですけど、なんかちょっと雲行きが怪しくなってきました。でも晴れるようにお願いしているので多分大丈夫だと思います。あー、なんか久しぶりのタイで、すごい、なんか何年ぶりだろうバンコクみたいな感じです。多分5年以上前に来て、なんか結構変わってるなって思ったのと、なんか いろいろちょっと新しい建物とかが建ってると思うのですごく楽しみです。そう、予定としてはパワースポットも訪れたいと思うので、もしガネちゃんに会いに行けたら、ガネちゃんに、ピンクのガネちゃんがあるんですけど、そこもちょっと行けたら行こうかなって思います。でもメインはレストランのね撮影なので、そう、それをしっかりやらさせてそれをしっかりしていこうと思います。はい、では行ってきます。では今から撮影に向かいます。ちょっと金星レストランの方には歩いてすぐなので、歩いて行きたいと思います。ちょっとすごい、この駅からこっちかな。歩いて本当にすぐでした。もう3分ぐらいです。はい、こちらにお世話になります。では中に入ります。
ちゃ豪華。今入ります。サワディカー、サワディカー、シャイマセサワディカー、いらっしゃいませ。ありがとう。すごい、ほら見て、めっちゃね、ブログとかでもすごい有名でいい感じなんですよ。個室もあります。ここが開けられて全部で12人座れるらしいです。こちらがメニューです。じゃん、金星レストラン。これディナーメニューなんですけど、ランチもあれのしてランチもやっています。で今回こちら大人気の金星コース、こちらとめっちゃねメニューいっぱいあるんですよ。すごくないですか、全部美味しそう、超迷う。でなんだっけな、そうアラカルト、すごい美味しそう。なんかお刺身とかは日本から仕入れているそうです。で旬のものとかもあるので、日替わりっていうか旬のものとかもあのオーダーできるので、ぜひオーダーしてみてください。でお酒とかもさ、なんか嬉しくないですか、ビール、日本酒いっぱいあります。こちらがランチメニューで、こちらもすごく人気です。お刺身天ぷら弁当と、あとこちらもすごく人気なんで、こちらも頼みました。めっちゃ美味しそうでしょ。お弁当も結構種類が豊富で、しかもお値段も結構リーズナブルだと思います。すごいでしょこのボリューム。先ほどお話ししたんですけど、めちゃめちゃ経歴長くて、シェフ歴がなんとシェフ歴43年ぐらいです。もう40年ぐらいで、シンガポールとかにもいて、シンガポールにもともといて、そこからタイに来たそうです。でめちゃくちゃさ、美味しそうじゃないですか。見てください、このボリューム、このボリュームでお安いですよ。日本みたい、なんかさ、日本みたいじゃない、めっちゃなんかすごいお店も高級感があってすごいですよ。でなんか駅が本当に近いのですごくいいです。で今回今食べるのはこちら、お刺身天ぷら弁当です。あ、ありがとうございます。 Thank you。 あ、なんかいっぱい来た。今日すごいんでしょ。私がオーダーしたのはこちらの金星コース、これお任せですごいんですよ。めっちゃ食べるみたいな。とあとすごい大人気のこちら、刺身天ぷら弁当。今食べるのが刺身天ぷら弁当になります。あった、いただきます。なんかさ、もうすごい嬉しい、こう食べるの。じゃあちょっと先に天ぷらいただきます。大好きなんですよ。でこちらの魚とかも日本から仕入れているそうで、ちょっといただきます。嬉しい、いただきます。うん、なんか想像してみてください。タイにいながらこのね、日本のクオリティはすごいですよ。
しかもサーモン私大好きだからいただきます。めっちゃ美味しい。しかもさ、こういうさ炊き込みご飯めっちゃ美味しいよ。このクオリティでこの量ですごい安いと思います。お得、めっちゃお得だと思う。え、これでさ450バーツでしょ。めっちゃすごくないですか。しかもなんかランチからディナーまで楽しめるので、なんか個室とかもさっきあったので接待とかにもすごく向いてると思います。でなんかタイに長く滞在して、あ、日本食食べたいなみたいな時はもう絶対おすすめです。ここめちゃくちゃ美味しい、超美味しい。本当にありがとう。なんか優しい味がする。なんか本当に日本にいるみたい。すごくない？めちゃくちゃ美味しい。卵大好きだから。めっちゃ美味しい。甘い。だし巻き卵すごく美味しい。なんかね、お刺身もすごい新鮮。めっちゃ新鮮だね。任せのものです。多分これはあれです。これ見て、じゃん。明太子とアボカド、うん、めっちゃ美味しい。私これマレーシアに欲しい。めっちゃ美味しい。これ私明太子とアボカドすごい大好きだから、このコラボレーションめっちゃ嬉しい。この発想さ全然ない。これめっちゃペロリンコですよ。美味しい。めっちゃ美味しい。これもうこれトレーニングの後に食べたい。明太のトレーニングの後に食べたい。美味しい。あとこれ、じゃん、見てわかります？パラスミと大根、すごくないですか？こっち写して。大根とカラスミです。いただきます。めっちゃ美味しい。カラスミが炙ってあってすごい美味しいです。金星コースで食べれます。しかもランチだと1200バーツでコースで食べれるのってすごくないですか？なんかこのクオリティが本当にすごい。なんか日本のクオリティだし、なんか料金の割にはなんかね、もっと取っていいんじゃないって思うぐらい、本当なんか結構リーズナブルです。なのにしっかりとしたクオリティです。めっちゃ美味しい。もうありがたいね、こういうのが食べれるのがさ。本当に思うけど、海外に住んでるとなんか日本食ってすごい、日本食屋さん選びすごくあれなんですけど、すごいね、そちらは本当に長く滞在してる人、タイに住んでる日本人の方とか、あと出張で来た方、接待でとか、あと小さいお子さんがいても、あの個室があるのですごくおすすめです。めちゃくちゃ美味しい。刺身ピンクは、今私のテーブルの周りにはすごい
ご飯がいっぱい、これめっちゃ幸せ。もうすごい幸せ、もう美味しい。私シーフード大好きだからすごいね、幸せです。美味しいってさ、タイ語でなんて言うのね。今タイ語でなんて美味しいって言うのか聞いたんですけど、アロイマって言うらしいです。めっちゃ美味しいです、アロイマ。めっちゃ美味しいですよ、ね、めっちゃ幸せ。しかも私さ、マグロ大好き。これ中トロ、しかもさ、このさ、何見えます、肉厚。肉厚、いただきます。すごいいっぱい出してくれました。絶対一人で食べきれない、ありがたいですね。おー、では天ぷらが来たので食べます。これは抹茶、なんか抹茶とお塩、塩でしょ。いただきます。聞きました、この子めっちゃサクサク、おいしい。この塩はめっちゃおいしい、幸せ。なんかこういう、めっちゃ幸せ。なんだっけ、美味しい。How to say? アロイマ。アロイマ。アロイマ。これアロイマだよ。なんか大葉がくるんであってめっちゃ好き。美味しい。美味しい。なんかさ、お姫様みたいになった気分。なんかさ、こんなにさ、料理めっちゃ次から次へとさ運ばれてきてめっちゃ幸せなんですけど、すごい完食、美味しかったです、アロイマ。これ煮立ってきたよ。で、まだまだみたい。しかもさ、これでやってるからすごくない？炭火焼きです、炭火焼き。こちらを食べます。ちょっと待ってとか、この大根すっごい味が染み込んでおります。見てください、この大根めっちゃさ染み込んでるでしょ。こういう大根めっちゃ好き。いただきます。味が染み込んでる、めっちゃ美味しい。これうどん、Thank you。 おばさん、うどんが来ました。うどん超久しぶり。
嬉しいけど、ね、この大根めっちゃ美味しい。この大根めっちゃ好き。アロイマ、アロイマ。ありがとうビーチボン。そうなんや。めっちゃ美味しそうでしょ。これかぶっていきます。うん、美味しい。すごい美味しい。柔らかいし味が染み込んでる。ジンジャーとよく合います。これめっちゃさ白いご飯に合う。美味しいし甘くな。これ多分飲んでもすごく合います。日本酒と合いそう。うん、あ、そう。タクトド。めっちゃ美味しい。めっちゃ贅沢じゃない。カレーめっちゃ美味しい。全部美味しい。本当にこのクオリティで。この値段は本当に超おすすめです。なんかタイに来た際はこちらおすすめです。なんか タイに滞在してる人とか接待とかめっちゃ絶対いいと思う。ハモうどんを食べます。しかもね柚子がね乗ってるんですよ上に。すごいいい香り。めっちゃ美味しそうですよ。ほら、ゆず。いただきます。鴨うどんです。あー、いいね。うん、これは間違いない。なんかちゃんとコシがあるうどんだしスープもすごい優しい味。しかもね柚子がすっごいいい香りなんですよ。優しい味。なんかねいっぱい飲みすぎた後に食べたいって感じ。でもすっごい美味しい。これはね、夜の接待におすすめ。なんか飲みすぎちゃってもこれを食べることによってさーっていくんで、すっごい美味しい。めっちゃ美味しい。なんか柚子がね、いい感じです。やったね、美味しい。うん、幸せ。めちゃくちゃ美味しいですよ。もうね、これね絶対タイのバンコクに来たらね絶対ね来てほしい場所です。もうねスタッフの方もねすごいみんなね笑顔でねすごい可愛い。私タイ本当に好きなんですよね。みんなさいい人なんですよ。こんなに笑顔が溢れてる国あるのっていうぐらいめっちゃみんな笑顔だからすごい好き。美味しい。うん、私基本あんまりお肉食べないんですけどちょっと味見。うん、おいしい。このスープ好き。 So nice this soup。 優しい味です。しかもこれチャーコイグリルで焼いてるんですよ。炭火焼きだからすごいいいですよね。あー味噌のいい香り。ありがとうございます。
幸せでございます。で、私こちらの炊き込みご飯がめちゃくちゃ好きです。これはこの牛のやつは白いご飯にめっちゃ合います。めっちゃ美味しい。本当にね、日本にいるみたい。こんなにさ、美味しいものね、美味しいものに囲まれて食べるのめっちゃ幸せ、ね、本当にありがたいです。ありがとうございます。金星さん、ありがとうございます。日本人のお客さんがすごい多い。だから日本にいるみたい。でも、はい。デザートが来ました。抹茶。しかもさ、めっちゃすごくない？あんこがいっぱい。私抹茶大好きだからすごい嬉しい。いただきます。もうね、今日さ、超幸せなんですけど、超幸せ。おいしい。このあんこ、甘さ控えめですごい、抹茶とめっちゃ合う。上品な甘さのあんこだから、なんかすごいね、マッチングしてる。本当に幸せです。本当にありがとうございます。もうありがとうございます。もう本当にありがとうございますしか言えない。もう本当に幸せ。もう今日さ、まだお昼前だけど、いいの？こんなに食べて、こんなに食べれることが本当に幸せだし、こんなに美味しいご飯を食べれるのがすごく本当に幸せ。もう本当にありがとうございます。なんかね、シェフの方も本当に日本の方で、日本人の方で、本当にシェフ歴が超長い。本当に美味しい。ビール？生ビール。いいの？ Are you sure? Thank you so much.ビールが、ああいう仕事ね。やったな。もうなんか、もうすごい幸せって感じ。もうありがとうございます。もうね、テンションめっちゃ上がる。もうタイ最高。なんかもう金星さん最高。めっちゃ美味しい。本当に全部美味しい。私のテーブルの周り見てください、このテーブル。ダラララダラーン。すごくないですか？もう全部美味しい。本当に金星さん、もうね、タイのバンコクに来たら絶対金星さんに来るべきですよ。あ、ビール。ありがとう。Thank you for coming. Your Japanese is so good. Your pronounce very good. 朝日。Cheers! How to say cheers? No cheers. Shonke? Shonke? 最後で乾杯は Shonke っていうらしいです。Shonke? でもね、本当タイの人めっちゃ優しいです。ありがとうございます。ありがとうございます。金星さん、ありがとうございます。幸せすぎて、なんかこれだなって思う。幸せすぎると何にも言えない。もう本当に美味しい。幸せ。お腹いっぱいになりました。休み。これとビール。
っぱい料理が。あるの人生で初めてか。超美味しい。しかも全部美味しい。本当に全部美味しい。もうね、タイに来たらもう絶対に来てほしい。こうめっちゃおすすめ。クオリティがすごいですよ。なんか手が込んでるし、なんかね本当に愛情が詰まってるって感じ。本当にね、特にあの大根見ました。めっちゃ味染み込んでるんですよ。めっちゃ味染み込んでて本当に美味しいですよ。このねうどん本当に鴨うどんも絶対食べてほしい。なんかもう飲んだ後絶対にね、もう本当に美味しいから、これは絶対頼んでほしい。あとねこのお刺身弁当のこれは本当におすすめ。幸せだね。幸せ、もう本当にありがとうございます。金星さんも本当にありがとうございます。もう感謝しております。感謝感謝です。美味しいです。 Thank you so much for nice food. ありがとうございます。いかがでしたでしょうか。本当にね、あの金星レストランさんめちゃくちゃ美味しかったです。本当にあの日本のシェフが、日本人のシェフがあの作っていて本当に美味しかったです。もうね、うどんも炊き込みご飯も私本当にあのぜひとも食べていただきたい。アボカドと明太子のめちゃくちゃ美味しかったです。うどんも本当に飲んだ後にめっちゃ食べたくなるようなうどんです。炊き込みご飯本当に美味しかったです。なんかクオリティが高いです。本当に高くて、でもリーズナブルだし、なんか本当に日本人が好きな日本食屋さんって感じ。周りがうるさくてごめんなさい、プールサイドに来たんですけど、そうあんまりねこうレストランに長居するとあの他のお客さんの邪魔になってしまうと思ったので、あのホテルに来てるんですけど、戻ってきたんですけど、私が泊まっているホテルからも歩いてすぐなので、本当にあのタイにいる方、タイに住んでいる日本人の方にも本当におすすめです。なんかクオリティが本当にめちゃくちゃ高いのにリーズナブルです。でこの、プロンポン、プロンポン、私の発音大丈夫かな、プロンポンのステーションから本当に歩いてすぐなので、めちゃくちゃ立地もすごくいいしリーズナブルだし美味しい。本当に美味しかった。めちゃくちゃ美味しいし、なんかサービスも本当に素晴らしかったです。本当にありがとうございました。ぜひあのタイのバンコクに来たらぜひ金星レストランに行ってください。金星レストランさん本当におすすめです。めちゃくちゃ美味しいです。本当に行ってください。よろしくお願いします。本当に提供していただいてありがとうございました。そして今日も最後まで見ていただいたあなた大好きです。ありがとうございます。もう本当にね幸せな時間でした。もう本当にあのねこの後私、あそう、パワースポットの場所とか、本当タイの子にどういう風に何をお供えしたらいいかとかも聞いたので、それちょっとうるさくてごめんなさい。なんかみんなねハッピーハッピーなんですよ。なのであの聞いたので、ぜひあのそちらのね動画も見逃さないでください。もう本当にタイに来たら金星レストランに行ってご飯を食べて、その後にお祈りするのもいいと思います。かなり本当に、あこのお供え物をしたらもっと叶うよとかいう、なんかローカルの人、なんか私ブログとか見ても全然載ってなかったです、日本人。多分そう、これを見てぜひ皆さん行ってみてください。なので今日はあのレストランの情報でした。本当にありがとうございました。最後まで見ていたあなた大好きです。今日も見てくれたあなたにとってとってもとってもとっても素晴らしい日になりますように。では行って、お仕事だった方はお疲れ様でした。お仕事、これからお仕事の方は行ってらっしゃい。 Thank you so much for watching. Have a wonderful day. Thank you. Bye bye.